定最大震度3。地震情報。午後9時22分頃、最大震度2を観測する地震がありました。この地震による津波の心配はありません。震源地は三陸沖。震源の深さは10キロ。地震の規模を示すマグニチュードは 5.5 と推定されています。